るのも久しぶりですね。あれから何度も出かけてますからね。それじゃ今日も一緒に焚き火しますか。今年は例年に比べて冷え込みが強かったですからね。3月になってもまだまだ衣替えの時期に悩みそうです。で、今日は何しに来たんです？朝ごはんは済ませてますし、お昼には早すぎますよ。いいじゃないですか。それでメニューは何ですか？今日はなんだか兄様らしからぬおしゃれな組み合わせですね。今日も雨の後ですし、見運びしやすいこの場所なら気楽にできていいですよね。あれ、斧持ってきてましたっけ？兄様、今日はなんだか頼もしいですね。兄様。で、何を忘れたんですか？何を忘れたんですか？兄様、お茶しに来てるのに、コップと茶こし忘れる人がどこにいるんですか？兄様は毎回、準備をギリギリにするからこうなるんです。まだ挽回できる程度で済んでますけど、いつか何もできずに即撤退になりますよ。今回もそれ、使うんですね。この調子で自然由来の着火剤とか、プリントオイルライターとか買い出しそうなので、先に言っておきますけど、今使ってるのを使い切るまで、新しいの買っちゃダメですよ。そう言いながら新しいのが買えるので、先に言ったんです。そうですよ。そしてその分、美味しいものを食べさせてください。兄様も、お料理頑張ってくださいね。焚き火でまったりしてますが、そろそろ小腹が空いてきました。はい。フレンチトーストとミルクティーで、ティータイムです。そういえば兄様、フレンチトーストの作り方は知ってるんですか？合ってるはずなのに不安になってきたんですけど。わざと言ってませんか、兄様。それはそうなんですが、大抵自信ある時は孵化したり、バター使ったら炎上してますし。
が一で菓子パンが用意されているあたりは評価できます。それはそれで食べてみたくなりますね。ホットケーキとかマシュマロ焼いたりとか、あんまり思い浮かびませんね。それ以前に、兄様はまともなご飯が作れるようになるべきでは。レトルトが選択肢じゃなくて、メインになってるのがダメなんです。最近はキャンプブームでいろいろ書籍も出てるみたいですし、いいんじゃないですか。はい。おお、これがラムレーズンのフレーバードティーですか。イメージだとラムレーズンのアイスみたいで楽しみです。はい、読書しながら待ってますね。おお、ちゃんと粉砂糖とメープルシロップかけてるんですね。美味しいし簡単にできていいですね。フレンチトースト。今回は珍しく大成功ですね、兄様。先制悪役令嬢を温かく見守るプール系王子の話です。バーっと。
ありがとうございました。登録お願いします。